けで、はい、ですね、誕生日なんですよ、今日は。そうなんです。はい。どっちでしょう。まあ、わかるよね。そうよね。わかるよね。というわけで、今日はレガシさんの誕生日なんですよ。はい。はい、今日は今日は、まあ、まあ今日はちょっとしとこ。うん。ちょっと前なんですけど。うん。というわけでね、ちょっとお祝いパーティーをね、していきたいと思ってるんですよ。で、まみちゃんの誕生日も、あの、5日 ?7 月の5日だっけ、まみちゃん。そうです、そうです。ね、だったから、うん、もう2人一緒にね、パーティーしようと、パーリーしようと思って。うん。ちょっと2人でパーティーだね、はい、今日はね。というわけでもう用意しているんですよ。あのね、やばいやばい。これ結構やばない？ちょっと、事件、やばいやばい、事件、ちょっと事件。いや、まあ、事件、ちょっとマジで。これは事件だ。事件。ちょっと待って、スライドさせよう、スライドさせよう。あの、ケーキをね、買ってきたんですよ。事件なんだけど。ケーキ、これ、こんな食べると思わなかったんですけど。これさ、あの、ド M の人喜ぶよ、ここ。そうだよね。ここいいよ、ド M の人、ここ。うん、はい、ちょっと持ち上げられないんですけど、見えてるかな。これ。ノーゾーカーの K だよ、ケーキを用意したんですよ。おめでとうでした。ありがとう。ありがとう。ちょっとめっちゃケーキうまそう。早めに歌うんで。うまそうなんだけど、はい、このろうそくがね、やばいやばいやばい、すごいね。歌います。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear ウェルちゃん。マミちゃん。ありがとう。Happy birthday to you. はい。イエーイ。行きます。じゃあマミちゃんこっちかして。Okay. あ、行け。バイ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 。あ、消えちゃったじゃん。消えちゃった。ウケるウケるウケる。どんだけグダグダなの。いきます。おー、おめでとう。27歳でーす。こんな事件びっくりしちゃった今。あ、ね、溶け具合がね尋常じゃない。早かったんだけど、なんか普通もうちょっと待ってくれるかと思うじゃん、うん、こうね、可愛く燃えてくれるのだったらダーって。マジかみたいな。わーい、わーい、ハッピーバースデーでした。改めまして、なんか大事件。おお、ま、やったね。というわけで、うん、続いていきましょう。すごい、あのね、ま、フォークしかないんですよ。つつくか、なんでつつくパターンでよろしいですか。うん、つつこう、うん、申し訳ないですけど全然、はい、でね、あのお菓子もいっぱいあるんで、ちょっと女子会パーティーみたいな、うん、まあ一応ね、誕生日近いし、誕生日パーティーでね、私も2人で、うん、なんかさ、普通にさ、うん、カールが…そうそうそう、普通にね、カール売ってたんだけど、なんかね、なんか普通に東京のコンビニで、やばいよね、販売されてましたわ。普通にいてビビった、うんうん、買っちゃったんだよ、思わず、ね、行くぜ。ごめんなさいね、ちょっと汚らしいけど、汚いですけど、こういう中はこうスポンジケーキになってますね。わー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 、オッケー、オッケーオッケーオッケー、じゃ食べよっか。食べよう。いただきます。緊張どうですか。27歳、うん、27歳じゃん、うん、だ自分がさ、うん、なんか昔こう27歳になったらどうなってるってイメージとさ、うんうん、一致してる。まみちゃん28歳だよね、うん、もうギャップしかなくて、うん、もうなんか戸惑ってる。なんかさ、やばい、大学生とかさ、その20歳ぐらいの時ってさ、うん、そうそうそう、27とか聞くとさ、お姉さんみたいな、もう完璧に大人で、うん、なんだろう、もう結婚もして、うん、下手したら子供もいてみたいなね、うん、もうギャップありすぎて、そうそうそう、思いきやなんか別に何もあれ結構まだ子供というかさ、そう、全然子供なんだよね、うん、うん、やっか忘れてた。もうぐだぐだな、開けよう、せっかくだから。え、どうなの、え、どこ引っ張ってんの。え、でもそういうことだよね。でもね、ここしか引っ張るとこない。ちょっとな、ね、斜め上だって、なんかこっちの方だもんね。いくよ、せーの、おめでとう。え、え、二人どうしたこれ、何も、こっちかな。なんか嫌なんだけど。いや、こういうこと。まあ、でも火薬が入ってなかったの、ね、なんかね、音が出ない、ね、ちょっと動画用にね、あのちょっと落としたらまずいかなと思って、うん、ね、うるさいかなと思って、こっちだよ絶対。せーの、おめでとう。ちょっと待って、え、うちら間違えた、なんか、なんか、え、やばいんだけど、なんか、おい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 、いやいやいや、合ってる
いと思うんですよ。おかしいだろお前。こっから入ることは絶対ないから。お前おかしいだろ、どういうことだよこれ。職務怠慢だぞお前クラッカー。今ね。お前。あれ？お前クラッカーとしてのね職務怠慢だマジで。え？ねどうすんだこれ。じゃあ。どう？確かじゃあ。出そうか。わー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 。おめでとう。なんやこれ。もうなんやこれ、もうこれをね売ろうと思ったやつ なんで出てこいよマジで、うん、超面白いんだけどマジで今の面白すぎでしょ。やばかったよ、ね、やばい、取れ高は素晴らしい。じゃあお菓子開けてく、開けてこっか、せっかくだから食べようぜ。そうそう、だ私コラルが大好きなんですけど、大好きって言ったらルルシュも大好きみたいな。そう、私も大好きだからいっぱい買ってきちゃう。すごい嬉しいですね。やばい、この匂い嗅いで、超いい匂い。やばい、カールだね。至福の、至福の香りだよ、これは。このさ、うん、カールって嫌いな人嫌いじゃん。あこの見た目がさ、なんか幼虫みたいな、うん、カブトムシの、うん、あ、カエルちゃん。そうそう、いる、カブトムシの幼虫みたい。うん、初めて聞いた。そう、イエーイ、うまー、幸せ。いや、美味しい。幸せ。うまい。2人して夏までなんだね、そうなんだよね、4月で、うん、5日と11日なんで、本当に近くて超近い。カニ座同士で、カニ座あ月型が私は A 型、私も A 型。お、ほんと、うん、すごくね。すげー一緒、ほぼ一緒みたいな、うん、すごい、何じゃ A 型なんだ、うん、見えないでしょ。なんか A 型って言わないでしょ、ね、言わないでしょ、うん、AB とか B、うん、全く言われないでしょ、うんうん、A っぽくないもん、うん、顔が A は言われる。でも顔が A って意味わかんなくない？それ何なん？顔が A、 顔が A、 顔が A ってよくわかんないですけど、ね、はぁみたいな。 AB っぽい、うんうん、いい意味で。 O もあんま言われないの、うん、O ではない、うん、AB だな、うんうん、いい意味でいい意味で、うん、多いね、やっぱね。ね。でも2人して高いもんね。そうだね、平均よりは高めか。うん。うん、でも、まるちゃんの方が高くない？私68。でも、ね、ちょっと高い、3センチぐらいまるちゃん。うんうんうん。まあね、でもね、ずっと一緒にね。だって、やり始めて、まあまあ2人して立つもんね。あれ？まみちゃん、どれぐらいから YouTube やってたっけ？私、この間3周年だから。そうだよね、3周年だから。私、まだね、うんうん、2年経たないぐらい。あ、そうなんだっけ、うん、もうすぐ2年か。そうか、うん、ぐらいかな。なんか最初の方からなんか言ってくれてたような記憶がある。でも結構、うん、その、まみちゃんが、うんうん、なんだ、何万人ぐらいの時かな、今5万人、うんうん、6万人近いか今、うんうんうん、3万人ぐらいの時、うん、なんかなんかに入って、私が入ってきて、うん、なんかすごい 大先輩って感じ。全然違う。3万人？ 3 万人ってなんかすごいですねっつって話めっちゃ興奮しちゃう。3万人って。そうそうそう、なかなかね、ゲーム実況系のさ女子ってさ、つな、うん、がりあるようで、うん、なんかない、ない、うん、あるようでないから、うんうん、まあ、結構、一人狼みんなすごいもんね。そう、基本的に。うちの周りっていうかね、うん、そういう人たち多いからね。そう、結構、精力的にさ、絡む人は本当にどんどんコラボとかしてくる。そうそうそう、うちらもなんかうちらも本当に、なんだろう、一匹狼みたいな、なんか黙々と動画を上げていくスタイルだから。そうそうそう、ゲームするのが好きみたいなのが割と根本にあるからね。基本的にコミュ障なの、うんなんか、うん、コミュニケーション能力が低いから、うん、一人でゲームしてる方が楽しい、ね、楽しいよね。そう、そうなのよ。なんかあるよね、うん、だからね、なかなかね、コラボ動画基本的に少ないし、うん、基本的に少ない。そうなのね。そう、だからね、まあ、見てよくらさってる方からしたらつまんないかもしれないですけど、絵がね、変わんないから、うん、まあね、そこのとこ、ご了承ください。でもね、ゲーム楽しんでやってることは、そうそう、そこはね、伝わってたらいいな、みたいな、うん、いいなと思う、うんうん、しかもね、動画の最後にはね、きっとルルシちゃんがね、うん、誕生日ということでプレゼントでね、うん、ルルシちゃんのね、写真がみんなね、あ、そうそう、ゲットできるからね。そう、最後までちゃんと見てくださいね。最後にそう、ちょっとプレゼント企画をね、ちょっとどうせだから、せっかくだからね、しようかなって思ってて、うん、最近ちょっと
モデルの仕事とか全然知ってなかったんだけど、最近ちょっとだけ作品撮りして、うんうんうん、それの写真をねちょっとみんなにねプレゼントしちゃおうかなと思って、サイン入りでレアだったはぁ、あ、美味しかった。うまかった、うん、いっぱい食べたね、うん、なんかね、あんまりこうやってちゃんといっぱい話す機会もあんまないからね、なんか千匹狼なんて別に仲悪いとかじゃないからね。そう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 、全然本当に仲悪いんだけど、なんかあえて連絡をね、頻繁に取るとか、うん、私ね、意外と仲のいい友達ほど頻繁に連絡取らなくてもいいと思ってて、わかる、うん、そういつでもなんか思った時にちょっと連絡するぐらいで、うんうんうん、そういうタイプなんだよね、うん、あのちゃんとやっぱ、分かり合えて仲良かったら、うん、会えばすぐさ、そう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 、駆け込むからみたいなのあるよね、うん、そんな頻繁に連絡は本当取らないタイプ、うんうんうん、ね、ああそうそう、しかもこれ触れてなかったけどピカチュウ、あ、そうだ普通に何も触れずピカチュウのね、そう、あの当たった方がいいよね。そうだね、尻尾も立つか、そう、めっちゃ可愛いんだよこれ。そう、可愛いんですよ。どうどう、どうですか、どうですか、カタンとか言いましたか、どうですか。これしかもさ、なんか歩いてると結構ブラブラしててちょっと不思議な感覚だよね。そう、なんかぶら下がってるね、うん、そうそうそういやいや、なんか不思議な感覚なんですけど、そうそうそう、でも可愛いラッパー、普通にさ、部屋着として優秀、そうそう、いい、これでなんかクラッシュでもいい、クラッシュで怒られちゃうか、 あ、 いい、ね、あ、誰か喧嘩売ってるみたいなあ、でもなんかポケモンか、そうだよね、うん、思いました。というわけで、本当改めましておめでとうございます。ありがとう、めっちゃ楽しかったわ、うん、もみちゃんもおめでとう、 ありがとうございます。大してね、7月なんで、うん、ね、来年も一緒にお祝いできて、ね、ぜひしたいと思います、うん、楽しんでいきましょう、ね、はい、じゃあ最後によしおの誕生日、はい、いろいろ、ね、応募方法とかも言うと思うので、そうですね、そこはまた、うん、まあ、後日って、うん、あれなんで飛びます、うん、飛びます、うんうん、ジャンプ、うん、ジャンプ、はい、というわけで今回はですね、まみちゃんと誕生日が近いということで、一緒にお祝いのパーティーをしていきました。めちゃめちゃ楽しかったです。普段あの誕生日パーティーとかね、ほぼしたことないので、すっごい楽しかったです。ケーキも美味しかったし、お菓子も美味しかったし、最高でございました。はい、では最後にプレゼント企画の応募方法をお伝えしたいと思います。プレゼントがあの写真なんですね。写真に、サインを入れて皆さんにプレゼントしようと思っております。そんないらねえよとか言わないでね、そんないらねえよとか言わない言わないでね。で、あの写真もね、ちゃんとあのカメラマンさんにちゃんと撮ってもらった綺麗なものなので、あのぜひあの欲しいなってちょっと思った方は応募してみてはいかがでしょうか。で、応募する際にまず1つ目、 YouTube の、私のね、 YouTube のチャンネルの登録をよろしくお願いします。はい、で2つ目が私のツイッターのフォローをよろしくお願いします。私のね、YouTube のチャンネルのトップのところから、あの右上にね、アイコンが並んでまして、そこにツイッターのアイコンがあると思うので、そこをね、クリックすると飛べますので、そこからフォローをよろしくお願いします。で、3つ目、何か一言よろしくお願いします。あの私に対して何か言いたいことだったら書いて、どんどん書いて。はい、以上3つのことをこの動画のコメント欄に、記入お願いいたします。で、11名様に、私の誕生日が7月11日なので、それにちなんで11名様に、プレゼントしたいと思っております。で、どんな写真が来るかはお楽しみで、していてください。はい、というわけでね、今日で27歳になりましたが、今後もね、 YouTube、精力的に頑張っていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ね、コラボ動画とかも私は少ない方なので、今後ね、ちょっとずつ増やしていければなと思っております。多分その方が皆さんもね、楽しんでいただけるかなというのはね、重々承知なので、まあ、一人で黙々とね、撮ってるのも楽しいんですけども、まあ、みんなにね、楽しんでいただけるっていう面ではコラボ動画はいいと思ってるので、ちょっとね、頑張りたいと思います。はい、ではね、今日も最後まで動画をご視聴いただき、本当に誠にありがとうございました。ではね、今後もルルシュのゲーム実況、ルルシュよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。またね、バイバイ。応募待ってます。